おはようございます。9月12日木曜日の東京インフォメーションです。災害時に備え、都は乳児用液体ミルクに関する都民の理解を促進するため、専門家監修のもと動画とリーフレットを作成しました。日本各地で地震や集中豪雨など多くの自然災害が発生しています。東京都でも災害はいつ起こるか分かりません。中でも東京湾北部地震では震度6強以上の地域が23区内のおよそ7割に及ぶと想定されています。揺れや火災による建物人的被害のほか、交通機関の停止や渋滞などに伴い大量の帰宅困難者が発生すると見られています。おはようございます。福祉保健局の佐瀬です。大規模災害が発生した場合には、電気やガス、水道、下水道などがしばらく使えず、数日程度は流通が機能しない恐れがあります。皆さんはそうした環境のもと生活することが想定されます。災害時にはいつもと同じように授乳を続けることが大切ですが、普段粉ミルクを利用して育児している家庭が、粉ミルクを調乳する水、沸騰させるための熱源の確保が難しいという事態に直面する可能性があります。乳児用液体ミルクはその解決策の一つとして期待されています。乳児の栄養は母乳が基本ですが、母乳だけでは足りない場合などには、赤ちゃんの発育状況などを確認の上、母乳代替食品で補うことができます。その一つである乳児用液体ミルクは調乳する必要がなく滅菌済みなので、すぐに使用できることや常温で保存できるのが特徴で、災害時に有用です。東京都では乳児用液体ミルクの使用方法や注意点などを伝え、都民の乳児用液体ミルクに関する理解を促進することを目的として、専門家の監修のもと動画とリーフレットを作成しました。乳児用液体ミルクが災害時に活用されるためには、平常時から都民の皆さんに使用方法などを正しく知っていただく必要があります。詳しくは福祉保健局のホームページをご覧ください。19回目となるヘブンアーティスト公開審査会が開かれます。公開審査会は257組の中から一次審査を通過した60組の演奏やパフォーマンスを自由に見ることができます。パフォーマンス部門は17日火曜日と18日水曜日、それぞれ午前10時から、音楽部門は19日木曜日の午前11時から、いずれも東京芸術劇場劇場前広場で実施されます。トパコ都民パフォーマンスコーナーが開催されます。トパコは東京2020大会に向け、民間企業などと連携し日常的に文化活動を行う都民の発表の場を生み出す事業です。5回目となる今回は、来週16日敬老の日の月曜日、イオンモール武蔵村山1階ノースコートで開かれます。タヒチアンダンス、チアヒップホップダンス、創作ダンス、小武道、オカリナ、ゴスペルの6つのアマチュア団体の都民パフォーマーが出演します。観覧は無料で入退場も自由です。武蔵野中央公園で模型飛行機フェスティバル2019が開催されます。このイベントは武蔵野中央公園の広大な原っぱ広場で、今度の日曜日15日の午前9時半から正午まで開かれます。ベテラン講師の指導を受けながら、プロペラ飛行機や紙飛行機を作って飛ばし、飛行機名人によるデモフライトもあります。プロペラ飛行機、紙飛行機作りにはそれぞれ当日先着200人が挑戦でき、参加費は300円、受付は午前11時までです。当日は公園の歴史を紹介する公園が語る戦争の歴史の展示もあります。東京インフォメーションのホームページにはより詳しい情報へのリンクがありますので、どうぞご活用ください。ここまで東京インフォメーションでした。